ゲブラ長豊代表のボスです。今回ご案内するのは八ヶ岳高原で試験生産中の彩り秋色ケイトです。現在この商品は試験生産栽培中です。まだ商品化になっておりません。商品名も仮名ですが彩り秋色系統と呼んでます。予定では来年2021年9月より販売を目指し、試験生産を繰り返し今年で3年目です。ここ標高1100メーターの八ヶ岳高原で試験生産中の彩り秋色系統、特殊な技術を取り入れ商品化に向けてます。播種時期、肥料タイミングと濃度、定植時期、日照時間など、成長抑制剤は一生使用しておりません。最大の特徴は八ヶ岳高原特有の寒暖の差です。真夏でも昼夜10度から13度、時には15度もあります。この彩り秋色系統ですが、真紅色のレッド、そしてこの透き通るようなイエローのコントラストが鮮やかです。単品商品でも十分楽しめますが、1ポットに4株、赤が2株、イエローが2株、合計4株植えてありますので、株を分けしてハンギングや寄せ植え用に使用されていただくとお得な商品にもなっております。9月下旬ウェブトライアルを開催予定です。その時に商品名、詳細などいろいろご案内しますので、よろしくお願いします。